皆さんどうもです。ボルスです。今回ですね、私の昔に作ったソロとデュオのエンドゾーンスクリーム練習マップ、初手練習マップ、中盤練習マップ、タートルファイト、その全てをチャプター2用に変えたんで、何を変えたのかとコードはどうなっているのかをお伝えします。それでは行ってみましょう。レッツゴー。はい、では早速コードからですね、ずらっと並べていきましょう。こんな感じですね。もし皆さんがそれぞれの島の最新のものを使っていたらコードは変わりません。名前はシーズン10となっていると思いますが、一回その島に入れば中身も名前も新しいものに変化すると思います。主に変えたのはサプレッサーサマシンガンとタクティカルサマシンガンの初期装備を抜いて普通のサマシンガンを入れたことぐらいですね。あとはポンプが勝手にダウングレードしてるんですけど、青ポンプがメインになってます。ギミック自体はほとんど変わっていません。どの島もですね、タートルファイトも初手練習もミッドステージもギミックも全然変わっていません。今後もこのコードでやっていくと思います。まだ使ったことない方はぜひ説明動画をリンクに、この動画の説明欄にリンクを貼っておくんで、よければ見といてください。なぜこんなに島があるのにサウマシンガンだけしか変えずに済んだかというと、僕の島はこんな感じで、宝箱がメインになっています。宝箱は自動的にアップグレードに対応していくので、僕の島はほぼ常に最新の島になっていくと思います。で、チャプター2からこの青い宝箱が出てきました。これは故意的に置いてるわけではなくて、通常の宝箱が勝手に変化する時があります。これは通常マッチしかり、このクリエイティブにも入ってたみたいで、たまにこの青い宝箱に変わります。まあデメリットはないんで、運が良かったなと思ってください。あとやっぱりクリエイティブアップデート後は特にバグりやすくて、シーズン変わりましたからね、さらにバグが多くて、今ある中で一番厳しいバグはこれかなと思います。もともと湧く予定に作ってるところでは湧かずに空中で湧いたりしてしまう時があります。これは僕の方ではどうしても操作することができないので修正待ちですね。なった方は申し訳ない。基本的にはこの基本装備、資材とか弾とか青の基本装備は持たせているんで、戦うことはできると思います。それでも宝箱が拾えないんでデメリットにはなるんですが、申し訳ない。ありがとうございます。初手練習マップとかはかなり珍しいマップで、プレハブがチャプター2に対応してないので、マップは古いんですが楽しいと思います。ぜひ楽しんでみてください。そして新しいマップですね。新しいマップもこれも近日公開予定です。まだまだいろんな練習マップやミニゲーム作っていくんで、登録、高評価、クリエイターサポートをよろしくお願いします。エンドゾーンももう今4つぐらい予定があって、ミニゲームも3つぐらい予定がありますね。まだまだ頑張って作っていこうと思います。コード見せるだけの殺風景な動画ですが、ぜひぜひまた次の動画でお会いしましょう。それでは皆さん、またね。